今回はクリストファー・ノーラン監督作品テネットの作品中でニールが言及した理論上陽電子は時間を逆行するというセリフについて解説していきたいと思います。このセリフは映画内で登場する時間逆行の理屈に触れたものです。もちろんこの現実世界で時間逆行が起こった例はないため、結局はフィクションのこじつけになるということはご理解ください。この映画には先ほど取り上げた陽電子、対消滅など素粒子物理学の用語がいくつか登場します。では素粒子物理学で言及される素粒子とは何なのかをまず紹介していきたいと思います。人類は数千年前からある疑問を解決しようといろいろ考えを巡らせてきました。それはこの世界は何からできているのか、何で構成されているのかという謎です。この何からできているかが理解できれば、我々がなぜ存在するのかという永遠の謎にも近づくことができます。2000年以上前の古代ギリシャではこの世界は火、土、水、空気からできていると考えていました。この考えは18世紀くらいまで引き継がれることになりましたが、このあたりから原子論という考え方が生まれます。水素原子とか酸素原子とかいうあれです。つまりこの世の中の全ての物質は原子というこれ以上分割できない物質の構成単位が合わさり合ってできているという考え方です。この考え方は現在でも肯定されていて、皆さんもご存知のはずです。ところがその後人類は原子をさらに分割できるという事実を知ることになります。原子はその中心にある原子核とその周りに存在する電子に分割でき、原子核はさらに陽子と中性子に分けられます。加えて陽子と中性子はさらに分割でき、アップクォークとダウンクォークと呼ばれるものに分割できることが分かりました。要するに原子は次の3つの素粒子からなることが分かりました。1つは電子、次にアップクォーク、そしてダウンクォークです。今のところこの素粒子が物質の最小構成単位だと考えられています。ちなみに超弦理論もしくは超紐理論とも呼ばれますが、このような理論もあり、この理論では素粒子はさらに紐と呼ばれるもので構成されると考えられています。この話は2014年公開のクリストファー・ノーラン監督作品インターステラーにも関わってくる話なので、これはインターステラー解説をするときにお話ししたいと思います。今回は最も身近な素粒子である電子についてお話しします。素粒子は大きく分類してフェルミ粒子とボーズ粒子というふうに分けることができますが、電子はフェルミ粒子に分類されます。このフェルミ粒子はディラック方程式という方程式で表すことができます。このディラック方程式はあの有名なシュレディンガー方程式に特殊相対性理論を組み込んだもので、誤解を恐れずに言うとディラック方程式はシュレディンガー方程式よりも正確な方程式と言えます。このディラック方程式を使えば当時知られていた電子の性質を全て説明できました。しかしディラック方程式にはある一つ問題がありました。それはこの方程式を読み解くと完全に性質が反対の電子も存在することができるということが分かったことです。例えば二次方程式だって解は2つ現れますよね。それとよく似ています。ディラックはこの反対の性質を持った電子という解は間違いだと思っていたそうですが、その後1932年ついにその反対の性質を持った電子である陽電子が実際に見つかってしまいました。これ以降素粒子にはそれ自身と反対の性質を持った反粒子が存在することが分かりました。電子の反粒子である反電子をここでは陽電子と呼んでいます。この陽電子は性質は完全に電子と同じですが、唯一異なる性質として電子はマイナスの電荷を持っているのに対し陽電子はプラスの電荷を持っています。同じように先ほど紹介したアップクォークやダウンクォークにもその反粒子である
反アップクォークや反ダウンクォークが存在します。つまりこれらを組み合わせて反陽子や反中性子を作り、それを陽電子と組み合わせることで反原子を作ることも理論的には可能です。実際に反水素は1995年に作り出すことに成功しており、反ヘリウムの原子核も2011年に作り出すことができました。つまりここからは極論になりますが、人間を構成する全ての原子を反原子で構成した反人間もできてもおかしくないと言えます。ここで推察されるのは、あのテネットの劇中で登場する回転ドアはその中に入った素粒子を全て反粒子に変換する装置なのではないかということです。そして粒子と反粒子のペアが起こす現象として次のようなものも知られています。それが対生成と対消滅です。1907年にアインシュタインが世界一と言っても過言ではないほど有名な数式 E=MC2 の関係式を発表しました。ここで出る E はエネルギー、 M は質量、 C は高速度ですが、高速度は変化しない定数なので、ここではただの定数と置き換えておきます。するとこの式が表すのはエネルギーと質量は同じものですよという関係です。つまりエネルギーは質量に変わることができ、質量はエネルギーに変わることができます。これをまさに具現化した物理現象が対生成と対消滅です。空間に莫大なエネルギーを注入すると、このエネルギーは質量へと姿を変えて素粒子が2つ生成します。この時生まれる素粒子は素粒子とその反粒子のペアです。電子であれば電子と陽電子がペアで生成します。この現象を対生成と呼びます。一方空間中の電子と陽電子がぶつかり合うと、それらの質量はエネルギーに変換されて消滅します。これを対消滅と呼びます。ちなみに少し話は変わりますが、E=MC2 で表される高速度 C はバカでかい数字なため、ほんの少しの質量が大きなエネルギーを生むことというのも理解できます。実際に原子爆弾はこの E=MC2 を根拠に開発されています。広島型の原子爆弾では 0.68g の質量がエネルギーに変換された結果、あれだけの威力を発揮しました。 0.68g というのは1円玉よりも軽い質量です。さて電子の反粒子である陽電子はなぜ時間を逆行するのでしょうか。その答えはファインマンダイアグラムにあります。ファインマンダイアグラムでは対生成はこのように、対消滅はこのように書き表すことになっています。ここでは時間軸は左右、空間軸は上下になっています。そして電子には右矢印、陽電子には左の矢印、エネルギー、まあ正確には光子ですが、これは波線で表すというルールがあります。シュトゥッケルベルクは1941年にこのルールからディラック方程式の負の解について改めて考えたところ、時間を逆行する電子は時間を巡行する陽電子と同じであると解釈できることに気づきました。確かにこの図を改めて眺めると、あたかも電子と時間を逆行してきた電子がぶつかって対消滅したように解釈することもできます。さらに見方を変えることで、電子が時間の流れを切り替えることによってエネルギーが発生したと捉えることもできます。そしてホイーラーとファインマンは、実はこの世界には電子は1個しかないのではないかという大胆な仮説を立てます。それがワンエレクトロンユニバースというもので、実はこの世界にたくさんあるように見える電子と陽電子は実は一つだけで、その一つの電子が時間を行ったり来たりを繰り返すことで、あたかも電子がたくさんあるように見えるのではないかという考え方です。このファインマンダイアグラムを見てください。横軸が時間軸、縦軸が空間軸です。時間軸の進行に着目してみると、一つの電子と一つのエネルギーを媒介する光子があり、この時点で
エネルギーから電子と陽電子が対生成します。そして対生成した中の陽電子が他の電子とぶつかり対消滅し、エネルギーが放たれます。これたった一つの電子が時間を行ったり来たりしているだけに見えませんか？これがワンエレクトロンユニバースという仮説です。劇中でニールが言ったセリフ、理論的には陽電子は時間を逆行するという字幕がついていましたが、実際に喋っている英語は次の文章です。ここで述べられるこの文章はまさにこのワンエレクトロンユニバース仮説のことです。まああくまでホイーラーとファインマンの言った仮説はこう考えてもいいよねといった程度の仮説で、実際には陽電子は時間を巡行していると今のところでは考えられています。映画テネットではこのような素粒子が織りなす反粒子の時間逆行や対生成対消滅を人間に置き換えて表現していると取れます。これはパンフレットでも説明されていたように、巡行している時間軸から見れば何もない空間から急に巡行と逆行のペアで人間が現れるようにも見えますし、また逆に回転ドアに入った人間はその反対側の部屋から逆行してきた人間と重なって消え去ったように見えます。これはまさに対生成と対消滅ですよね。しかもその人間の主観で見れば全て一人の人間が起こした行動です。これはまさにワンエレクトロンユニバース仮説でいうところのこのように電子は一つしかないという考え方と同じです。ノーラン監督はおそらくこのワンエレクトロンユニバース仮説を知って、それを実写化できないかと模索した結果テネットを生み出したのでしょう。ちなみに実際には主人公を反物質化した反主人公が生成した時点で、周りを取り巻く物質と次々と対消滅を起こし、莫大なエネルギーを出して対消滅してしまうので、現実にあんな逆行人間を生むことは無理だと思います。あの世界ではあくまで自分自身を構成する反粒子とだけ対消滅するような SF 的設定になっていたのでしょう。なので反対の自分に触れることは危険なわけです。というわけでいかがだったでしょうか。もはや難しすぎて意味不明だったかもしれません。もしこの動画をご覧になっている方の中に素粒子物理学の専門家がいらっしゃいましたらコメントが欲しいです。また2013年に放映された NHK のスペシャル番組神の数式という番組がこの素粒子物理学について最高に分かりやすく解説していると思っていまして、とても面白いのでぜひ皆さんにも見てほしいと思っています。 DVD の Amazon リンクを概要欄に貼っていますので一度チェックしてみてください。ではこの動画は以上になります。このチャンネルではテネットのみならず映画の解説や考察、そして映像技術や CG の解説などを行っていきますので、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは次回でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。